と家の近くの土になんかタイムカプセルみたいなの埋めたけど、低いどこにあったか忘れちゃった。低いあるのかな、まだ土の中下がったら。土の中花粉症つらいよ。つらいみざわ。つらみざわざわつらみざわ。花粉症は小児からなのでもう10年花粉症です。だから人生の半分以上こんな感じなんだよ。花粉症撲滅しないかな。花粉消えないかな。薬飲んでます。ます。